皆さんこんにちは。気になる車を詳細検証するオーナーズアイ、いつも特別編のオフロード版を担当している川村です。今日は、日産キックスの e パワー4駆を連れ出して、キャンプとそれから林道に行ってみたいと思います。改めまして皆さんこんにちは。いつもオフロード版を担当している川村です。今回の試乗車は日産キックスオーテックの 4WD モデルです。キックス e パワーはエンジンで発電した電気を使ってモーターで走る車です。そのモーターが前と後ろに1つずつあるわけです。ちょうどエクストレイルが同じようなパッケージですが、キックスはよりコンパクトでプライベートな SUV だと思っています。そこでちょっとした林道を走ってソロキャンプに連れ出してみました。ロケ地やキャンプ道具はジムニー車中泊一人旅のウェブ連載で活躍中のフォトグラファー山岡和正さんにご協力いただいています。今回は60リッターのザックに収まるくらいのコンパクトな荷物で一泊することにしました。さあここからはキックスが実際どう走ってくれたのか、ちょっとだけ詳しく解説していきたいと思います。まずは走行モードのご紹介をしておきましょう。ドライブレンジではこの e パワーモードスイッチを押すたびにスポーツ、エコ、スタンダードの順で走行モードが切り替わります。スポーツモードとエコモードではアクセルペダル一つで加減速が可能になる e ペダルステップが使えます。回生ブレーキという言葉はもうご存知でしょう。タイヤがモーターを回そうとする普段とは逆の力を使って発電しながら減速するシステムのことです。これを使うとワンペダル感覚で加速も減速もできてしまうので、ペダルの踏み替えが少なくなって楽になりますし、減速するたびに電気を貯められるため燃費も良くなるわけです。逆に言うと
スタンダードモードはエンジン車と似たような惰性による減速ができる反面、電気を生み出すことはできません。ですのでキックスに乗る方はワンペダルの走行に慣れてしまった方がお得です。エコモードとスポーツモードのドライブフィールは結構違います。スポーツモードは同じ踏み込み量でも鋭く加速しますし、同じようにアクセルを離したとしてもエコモードより速くスピードを落とせます。個人的には高速道路でも少ないアクセル操作で加減速ができるスポーツモードの方が好みでした。アルプスが見えてきましたね。この第2世代の e パワーはエンジンかけるタイミングすごく頭が良くなったということで、ロードノイズが結構ある時とかにエンジンをかけてくれるらしいんですよね。ここでちょっと追い越し加速やってみたいと思います。エンジンも回り、モーターもかなりの出力。速い滑らかですよね。全開で加速させるとエンジンが回転数を上げて一生懸命発電しますね。加速や減速の時のノーズアップやノーズダウンが少なくて、地面にひたっと張り付いたような姿勢のまま走りますよね。直進性の良さも4駆ならではですね。こういった路面のいなし方、乗り味は欧州車に近いでしょうか。柔らかくはありませんが個人的には好みです。今岡谷インターを降りて林道の方に向かってます。林道をね、エンジンなしのマナーモードで走りたいと思っているので、この辺でチャージモードにしておきます。ステアリングの味付けも棚心にほんの少し力を加えるだけでスーッと向きを変えてくれるのが以前乗っていた BMW の X3 に近い感覚でした。林道に入ったのでチャージモードからマナーモードに。おお、静かですね。これ今までエンジンの車で林道に来たことは何度もあったんですけど、モーター駆動の車で林道を走ると、今これ窓開けてるんですけど、タイヤが踏みしめる音が静かに車内に響きます。いいですね。砂利の音、落ち葉の音が一人でこう走ってる林道の中で小さく響いているっていう、この感覚はガソリン車に乗ってる時なかったですね。いいなこれ、林道の新感覚で、これ今スポーツモードのまま走ってます。スポーツモードの方がアクセルのちょっとした動きに応じて、車が反応してくれるので、こういった今上り坂を走ってる時に、今エンジンかかりましたねこういった上り坂を走ってる時にもちょっとした踏み込み量でコントロールできて僕は好きです。あちこちにこう木の根っことか石飛び出てますけど、最低地上高170ミリ、問題ないですね今のところね。
また早く充電終わんないかな。真横から対地アングルを確認してみましょう。実測でフロントは19度、リアは26度くらいでしょうか。私は常々不整地を走るならフロントは20度くらいのアプローチアングルは欲しいとお伝えしていますが、キックスはこれに近い数値です。ジムニーやランクルのようにガンガンに走れる値ではありませんが、要所要所で気をつけながら走ればボディヒットを防ぐことができる数値です。運転席の座面の上げ幅が大きいことも好印象です。林道では視線を上げることで直前の障害物が確認しやすくなるからです。道が下ってきたので、ドライブのスポーツモードに入ってたものを B モードにします。 B モードのスポーツモードがあるんですよね。で B モードはより回生ブレーキが強く効く設定なので、このぐらいの斜度の坂でしたら十分に減速できます。ちょっとスピードがついちゃうなって時はブレーキを軽く足してあげた方がいいかもしれないですね。これを B モードのスポーツモードではなくて、このスポーツモードを外してしまう、エコでもないただのドライブモードにするとどうなるか。どんどんスピードついちゃいますよね。はいはい、これはブレーキを多用することになるのでやめましょう。はい、 B モードのスポーツモードがいいと思います。そうですね、B モードで下ってる時と B モードのスポーツモード、B モードで下ってる時よりも B モードのスポーツモードの方がさらに回生が効きます。だから林道の下りは B モードのスポーツがいいと思います。林道はですね、この狭い道幅の中で上りの車と下りの車が鉢合わせしてしまうなんてことはよくあるんですけど、その場合は上りの車を優先させてあげてください。というのはですね、下る車はその一回止まったとしても下ってるからいつでも発進することができるじゃないですか。でも上りの車は道がぬかるんでいたら、せっかく登っててそこでストップしてしまったら、もしかしたらスタックしちゃうかもしれないっていう可能性があるんですね。なので林道はその負荷をかけて登っている上りの人を優先にして、下りの人が進路を譲るような、そういう走り方がマナーとしていいんじゃないかなと思ってます。それからですね、バックしてどこかに避難しなきゃいけないことがあるじゃないですか。その時に顔を後ろに向けてこうやって後ろに見ながらバックする人多くいらっしゃると思うんですが、僕はおすすめしないです。というのは、人間の体としてこう後ろ向いてるとハンドル操作逆になるんですよね。右に行きたければ左にハンドルを切らなきゃいけないなんですけど、ミラーによって道幅をチェックしながら、轍をチェックしながらバックすると左右逆転現象気にしないで降りられるんですよ。僕は林道大好きだったものですから本当によく通ったんですけど、この左右のミラーを交互に見て轍をたどりながら降りる方が本当にもう慣れてしまって、こちらの方が安全だと思ってます。なので皆さんもこのミラーを左右に見ながらバックするっていう練習をぜひしてみてください。くれぐれも崖から落ちたりしないようにしてくださいね。いかがでしたでしょうか。朝になると路面がしっとり濡れていました。今回はノーマルタイヤで来ていたので、そそくさと退散することにします。今更ですが、林道では脱輪やスタックなど何があるかわからないので、できるなら複数の車で行動するようにしてくださいね。今回は天候の悪化が分かっていたのですが、うねりの少ない砂利の路面との情報と
下りなら大丈夫という判断で決行しました。寝る前に夜景が見られて本当に良かったです。さて、帰りの下りでは途中からエンジンが高回転で回り始めました。これは回生ブレーキを多用してバッテリーがいっぱいになってしまったからです。エンジンを空回しして電気を消費することで回生ブレーキが使えるようにしているわけですね。ガソリンを消費しているわけではないので燃費は悪化しませんが、ちょっと音が気になりますよね。まあエンジン駆動車もエンジンブレーキを使うときは音が大きくなるわけで程度問題ではありますが、これは仕方がないですよね。今回はキックスオーテックの四輪駆動のモデルで長距離ツーリングしてみましたが、欧州車のような落ち着きを備えながらキビキビと思い通りに走る感覚がとても心地よかったです。特にワインディング、コンパクトで軽いキックスと味わう人車一体の感覚は忘れがたいものとなりました。皆さんもたまには長距離ツーリングいかがですか？今回は夜景がテーマでしたが、焚き火の向こうに広がる夜の街明かりに心が洗われる思いがしました。四輪駆動車って本当にいいですよね。それではまたお会いしましょう。